1,2,3,4,5 と5つ残るから、5A となります。 5A 間違いなくこれはこの倍数であるという形になります。さあ計算してみると、ポイントはここなんです。ポイントはここなんですね。両方に 2という数字があるから、これらを検討ですね、2という数字を作って M に立てるんですね。定数なのでこれは奇数であるという形でやれている方は OK ですね。始めたことを今までずっとやり続けてますよって、今も続けてますよっていうところで継続要望というものがあります。 A じゃなくて A っていうふうに呼んでほしいですね。 A、 ね、はずはずプラス過去文詞、これが現在完了の基本的な形ですね。過去、生まれてからですね、今までにしたことがあるかないか、何回やったことあるか。2,3,4,5 の先頭は文章の一番最初のね、小文字である。でこれね、これは This is our This is 私の前は鍵鍵です。変化しないということは、そのまま伝聞があったのに伝聞がなくなってしまった、ね、B の試験がどうでしょうかというと、 B の試験が青紫になりました。青紫ということは伝聞の方が残っているということですね。B の試験回復の変化はなしで、どうはできていないという変化はありません。要素液と紅軸と液の違いというのをしっかり理解しています。